2023年6月、私どもはマイカーで北海道に参りました。この日、私どもは余市から小樽へ向かっておりました。ちょうど JR 函館本線の1両の電車が通り過ぎて参りました。JR 函館本線の鉄道図でございます。一番上が小樽駅、ここが余市駅でございます。私どもが電車を見ましたのは、この矢印のあたりだと思います。